来たぞ、ボルラン。その男の屍の前で今一度我が物となりに来たのか。貴様兵を引かせた。一人でも勝つ自信があるということだ。なぜ俺をつけ狙う。お前の望みはスルドブリガに勝利することじゃないのか。俺の望み。俺は望みなどせぬ。もとに全ては我がもの。当然だ、貴様のしもだ。だが嬉しいぞ。どういう意味だ。貴様には特にまねえが来たと伝わり、私の金は明かり沈めるのに交換して、この手で切り刻めるのだ。これだけのためにシオンをさらい、人々を生き生きにしたというのか。貴様には本当にふざけるな。かな解放のため、俺はお前を倒す。ならば俺は貴様の屍の上に君臨し、だがその前に存分に楽しませるがいい。獲物か。私に任せて、ここが花火。一般的に見せる。何払う。現代人たち、火の精霊術を口が絡んで一致で光を任せたまえ。炎よ、巻き込め。こめ、ずっとどめ。何をごまかしやがって。私が捕らえる。一瞬でいい、隙を作ってくれ。敵にさらに見込め。仕掛ける。あっ、えい。そこだ。やったか。今が好機だ。行くぜ。ぶっ飛べ。ぶっ飛べ。妨害を頼む。やれるぞ。さあ動きを止める。息の根止める。この程度か。何をするつもり。まずいよ、止めないと。治癒の実用は庭の止める。この程度で終わるよ。攻撃が出るぞ。だが、ヤツへの警戒も怠るな。負けてられない。死の力だと呼び戻す。これは危険。私の手が傷を治すわ。許せないな。私の手が
前の負けだ、ボルラン。今すぐ外の奴隷を生贄にするのをやめろ。早く！負けだと？何？バカめが。これまでの鋭ぶりがは一体どうやらどこかに大嘘つきがいると見える。燃えろ！敵！
める。なんか食らったようだ。一旦下がった方がいい。いや、何を儲けている。
れないのかよ。そう、王位全て俺が手にして当然。俺が食らうなら俺が踏みつけ支配する。他は早い、貴様は死ね。ついに全部のマスターコアが揃ったわけか。これでどうすればいいんだ。全てのマスターコアを一箇所に集めれば、その時点でレナス・アルマが誕生すると聞いている。じゃあ、あとはシオンのを置けばいいんだね。それで、茨からも解放されるのだな。どうなってるんだ。これだけじゃダメなのか。まさかこれすらも。アルフェン、後ろだ。お前は何？何なの？これは何だ？マスターコアだ！闇のマスターコアなのか？レナス・アルマとはダナのご属性ではなかったのか。それをどうする気だ。アルフェン、どうなったの？終わった。
始まったのだ。いつも君と待ち続けた季節は何も言わず通り過ぎた。雨はこの街に降り注ぐ少しのリグレットと罪を包み込んで泣かないことを誓ったまま時は過ぎ痛む心に気がつかずに僕は一人になった記憶の中でずっと二人は生きてゆける。君の声が今も胸に響くよ。それは愛がさまよう限り君は少し あれから一月、俺たちはまだガナス・ハロスにいた。支配者がいなくなってもペレギオンの人々の心の解放は遅々として進まなかった。レネギスの不気味な沈黙の下で俺たちはその対処に追われていた。二人の王、あの赤い女とレナス・アルマ、300年前と解放されたダナと消えたボルガーンの下、戦い続ける気持ちに変わりはない。それでも俺は息つく間もない忙しさをどこかありがたいとさえ感じていた。大丈夫か？ぼーっとしていたぞ。あ、すまない。どうしたんだ？住民の陳情だ。これから話を聞きに行く。私にはこの国のダナ人が他人事には思えないんだ。キサラ、メナンシアにも猛獣はあった。ただ曲がりなりにも私たちは自分たちで選ぶことができた。それすらこの国では許されなかった。この国の人たちがどんな未来を選ぶにせよ、せめて自分自身の意思で選べるようになる手助けを私はしてやりたいんだ。メナンシアの人々が改めて共存を選んだよ。理想郷への第一歩になるといいな。それはまた別の話だ。だが無駄にならないと信じたい。わかった。ならまずはやれることからやってしまうか。
先に行っている。すまないが、シオンにも声をかけてくれ。いつも通り城の入り口で集合。続きはそこで話そう。わかった。